音が聞こえた気がしたからさ。壁の奥で。ねえ、いいか、どうしたの？別に。ただ、そう。学生の頃ね、ビオラクラブの部長をやっていたんです。それとサッカー部のキャプテンとオーケストラの第二バイオリン奏者も。それこそ毎年